はいどうも、古田理香です。今回は自分の演奏を客観的に見る勧めについてお話していきたいと思います。どうぞ最後まで見てってね。さあ、今回は自分の演奏を客観的に見る勧めについてお話していきたいんですけれども、皆さん自分の演奏って客観的に聞いたことありますか？なかなかこれって難しいことだと思うんですけれども、自分の演奏が客観的に聞けたり第三者的に見れたらとってもいいと思いませんか？いつも自分が吹いてる時はこうやってねっていう風に必死になっちゃって、これが本当にホールの向こう側からとかね、なんかお客様になった感じで聞けたら、ああここが間違ってるなとか、ここが焦ってちょっとここミスってるからここ直した方がいいのになっていう風にね、自分の演奏の修正とかミスっていうのに気づけたりしてとてもいいと思うんですけれども、それが簡単にできる方法っていうのがあります。それは何かっていうと、鏡を見て演奏する、スマホで撮影して演奏を聞いてみるっていうのがあります。まず一番最初にお勧めするのは、自分の演奏を鏡で見てみるということですね。こちらはどんな効果があるかと言いますと、鏡を見ながら自分の演奏を見ることによって、この自分の構えとか運指の時のブレとか癖っていうのを自分でチェックすることができます。そうすることによって、練習しながら瞬時に自分のね構えとか吹き方とかアンブシュアっていうのを修正できるので、この練習にはとてもいい即効性っていうのがありますので、ぜひこちら鏡を見ながら練習っていうのはしてみましょう。この鏡の練習をするのにおすすめな人っていうのは、なんか楽器を持っててすごい楽器がブレるなとか、自分の動きの癖とか気になるなとか、アンブシュアがうまく定まってなくて音がいい時と悪い時があるなっていう風に悩まれている方は、ぜひこの鏡を見ながらの練習っていうのをしてみてください。さあ、そして2つ目のスマホで撮影して自分の演奏を見てみるということですけれども、こちらはですね、自分の演奏を本当に客席あるいは他人になった感じで見ることができるとてもいい練習法です。まずその自分の動画をねスマホで撮影して、その後自分でこうやってどうだろうなっていうふうにチェックするんですけれども、その時に注意したいのは、見ながら「お、私めちゃくちゃうまいじゃん」っていう感じで、なんか褒める感じで見るんじゃなくて、あたかもね自分がコンクールの審査員になったつもりで、なんか間違ってるとこないかなとか、変な癖がないかなとか、そういう感じで見ることをお勧めします。そうすることによって自分の演奏に対して甘くなるんじゃなくて、厳しく見ることによって自分のできてないところだったり、ここをもっと良くすればさらに演奏のクオリティが上がるのになっていうところによく注目できるようになります。こちらの練習はですね、今の時代だったらスマホは誰でも持ってますのですぐできますし、練習時間はねちょっと2倍になっちゃうんですけれども、スマホで撮影して自分でチェックすることによって、自分を自分の先生にする、そうすることによって自分の練習のクオリティっていうのが何倍にも良くなるんですね。なのでこちらのスマホで撮影する練習法、とてもおすすめです。こちらの練習法がおすすめな方っていうのは、ある程度まで練習で曲はできてきたんだけど、さらに良くするためにはどうしたらいいだろうとか、ちょっと自分ではもうわからなくなってきてるから、ちょっとねこの動画を誰かに見てもらったり聞いてもらったりしてヒントを得たい人とか、その日はいいと思ってても次の日とか後日見てみたら、あーここあんまりよくできてなかったなっていう風に冷静に見れるっていう利点もありますので、ぜひやってみてください。さあ、今回は自分の演奏を客観的に見る勧めについてお話してきましたが、いかがでしたでしょうか。一つ目は鏡を見て自分の演奏、形とかね構え方とか持ち方、アンブシャをチェックするということでした。そして二つ目はスマホで自分の演奏を撮影して第三者的に見てみて、自分の演奏にアラがないか、さらに良くするためにはどうしたらいいかっていうヒントを自分で考えるのにとても役立つ練習法です。どちらもね普段の練習ではあまりしてないとは思うんですけれども、こちらをするだけで普段の練習というのが何倍にもねその練習の成果が得られるようになりますので、ぜひ試してみてください。今回の動画がいいなと思った方はぜひグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。またね。